シアゴ・シウバーいるときのクリバリは、ね、大きすぎる責任から多少解放されてる感がいいですね。いや、クリバリのポジショニング良かったね、そう。うちも外もできるし。いやー、クリバリ強え。前、グッて入れそうだったけどね、ロドリゴ。あれ、クリバリももやった今。そういうわけじゃない。いや、クリバリ開幕当初よりもね、不安定さないですよね。クリバリ自体のモチベーション、メンタル面だいぶきつそうですね。バデヤシル優先的に使われて、チームの方針コロコロ変わるし。ね、それも含めてな、まあ、まあ、自業自得っていうかね、感じになっちゃうけどね。僕はクリバリ好きですけど、やっぱそういう、選手自身はそういうメンタルでいなきゃダメでしょうね。この人生を選んだのも自分だっていう。皆さんから見て、クリバリってどんな意味で持ってますか？仕上がったウパメカノですね。クリバリフィードもうまいですね。左でも蹴れるしね。クリバリのビルドアップめちゃくちゃいいっすね。余計なことはしないけど必要なことはしてくれる感じ。クリバリの移籍は失敗だと思うんですけど、もうプランニングが変わったんでしょうね。現場で勝つことを考えてたトゥヘルと、ね、なんかこう、現場っていうか、現在勝つことを考えたトゥヘルと、未来を見るトッドポーリーみたいな。